しぶりのお休み満喫したいですね。私、お買い物好きなんですよね。え、行ったことありましたっけ？
なことないですよ。リーダーさんのおかげで毎日頑張れてます。でも一つだけ言うことがあるとすれば、今度はリーダーさんから誘ってほしいなって。ちょっとわがままでしたね。してますね。あれ、なんだかいい匂いがしますね。通りで、ああ、体が勝手に引き寄せられる。何にしようかな。いやー、たくさん買っちゃいました。ここのパンは特別です。いくらでも食べられます。ちなみにリーダーさんは何を買ったんですか。外はサクッと、中はふんわりって書かれてたあれですね。これも美味しそう。なるほど、リーダーさんはこういうのが好きなんだ。え、いいんですか。ぜひ。はい、リーダーさんのことまた一つ知ることができましたから。そうです、いい。何だと思いますか。もう、なんでわからないんですか。リーダーさんのことなのに。ちゃんと覚えててくれたんですね。なんだか報われたような気持ちです。あの時、勇気出して声をかけてよかったなって。そんなことありません。デートっていうのは女の子にとってそれだけ大事なんです。ちょっと驚いちゃいました。でも嬉しいです。これからもちゃんと私のこと見ててくださいね。